今皆さん見てるのはこれ裏側なんですか、ね、思ってありませんピラミッドの裏側です、ね、で3分の2ぐらいのところに穴が開いてるっていうのはの前の時代の自然工学者がこれ全部で何層になってるかしらこれ全部でここは4層です。これは全体的に着色器でこれからぐるっと回って正面の方に行きますけど正面行って正面で見てですね二層院二層院から総督の館っていうのが近いです。あそこから見るこちらもここはトルテカの影響ないんですけどね。トルテカなんていうのはこのマヤに生贄の習慣をつけたときにマヤでも要するにあったわけなんですけど人肉を食べたってことなんですね。その人肉っていうのは腕と太ももこれはスペトテックっていう神官が下にいるわけなんですけど上で生贄の行為をして亡骸っていうのはそのまま落とすわけなんです。このこれが完全なる線です、うん、ちょうど入り口がそのチャックの口に合わせたんですね。それでさらに、3段目が上になって4段目にこれで終わってるわけです。全部4層になってますね。ここが正面でここも同じように下がってこう段になってるっていうのはここからちょっと見えないんでね。向こう側行くとこの二層院のどうしてこういう作り方したっていうのが非常によくわかるんですけど、空気様式っていうのがですね長方形で下の台地の方から上のですね屋根までに装飾が必要なんです。先ほど見た特攻空気っていうのは完全に下からあれチャックの顔が全部入ってるんですけどね。あそこは200から300とこになるんですけど、これはもう対照的に下は何もなく屋根の部分から上に400年ぐらい、それコロンボスが実際とか、そういう方の話をしたら、実際にもう一つの動乱があって、動乱があって、まとめて、ここを支配する感じで、それを全部公開して、長通りに戻って、実際16の挑戦に。
Fa sempre più caldo, non ce la fa. È siciliano. È siciliano, strano, eh? Noi siamo lì. ごめんなさい。もう一足下がれて。あれ写真撮った？撮ったよ。